全てを飲み込め。灼熱の炎が全てを飲み込め。これでも全盛期には程遠いか。灼熱の炎で全てを飲み込め。手応えありですな。
また剣の腕が上がったわ。これで終わりよ。やったか。剣となれ。力がみなぎってくるみたい。
じゃねえか。